にちは。アリン固形 YouTuber のアリ博士です。このチャンネルでは、アリの飼育や観察に役立つ情報や、アリのペットとしての魅力を美しい映像とともに発信していきますので、チャンネル登録がまだの方は、ぜひチャンネル登録をお願いします。この動画では、アリのコロニーを巨大化させるアリ博士流の究極餌を紹介します。以前このチャンネルで特製餌というミルクと蜂蜜の混合餌をいろいろな飼育中のアリに与える動画を配信しましたが、今回はその作り方を紹介していきます。この動画を最後まで見ればアリのコロニーを大きくする餌の与え方がわかると思いますので、ぜひ最後までご覧いただけると嬉しいです。用意するものはこちらです。まず、ミルクですが、赤ちゃん用のミルクを使います。赤ちゃん用のミルクがない方は、大人用の粉ミルクでも OK です。いつもは粉ミルクを使っているのですが、今日はこちらのキューブタイプを使います。キューブタイプは、メルカリで少量を安く手に入れることができ、測る必要もないので簡単で便利です。余ったら自分で飲みましょう。私も飲んでいます。こちらに、すでに溶かしてあるものがあるので使っていきます。なぜ、ミルクを蜜餌に使うか、というと、タンパク質や、糖質、が多く含まれているからです。タンパク質や、糖質、が多く含まれていると、アリのエネルギー源になり、なおかつ、繁殖の源になります。次に、糖、です。先ほど紹介した、特製餌、は、ミルクと蜂蜜の混合餌でしたが、今回は、蜂蜜の代わりに、スダキ糖を使っていきます。このスダキ糖ですが、精製されておらず、ミネラルが豊富に含まれており、なおかつ漂白もされていないので、アリの蜜餌に最適です。私の経験上、蜂蜜を混ぜた場合と、スダキ糖を混ぜた場合で、アリの部位付きは変わらないか、こちらの方がいい傾向にあります。では、蜜餌を作っていきます。ミルクを 10ml、計量カップに入れて、そこに、ミルクの4分の1から5分の1くらいの量の、スダキ糖を入れて混ぜます。砂糖は、スダキ糖でなくとも、漂白をされていない、サトウキビが原料の茶色いものなら、何でも OK です。ミルクに溶けにくいので、よく混ぜていきます。溶けると、ミルクティーのような色になってきます。砂糖が溶けきりましたので、これを、アリに与えていきます。蜜餌を、餌皿、に取り分けていきます。今回、餌皿には、チューブを半分に切ったものを使用します。取り分ける際は、スポイトを使っていきます。チューブはホームセンターで、スポイトは、100円ショップで、それぞれ入手することができます。では、蜜餌を与えていきます。今回、蜜餌を与えるのは、黄色シリアゲアリのコロニーになります。こちらのコロニーは、昨年、2021年9月3日に7匹の女王を採取してスタートしたコロニーで、現在7匹の女王と約150匹のワーカー、そして大量の卵、幼虫、サナギがあります。このコロニーはこれまで何度もこのチャンネルの動画に出演していますので、ぜひ過去の動画もチェックしていただけると嬉しいです。蜜餌を持った餌皿餌場においてしばらく様子を見てみます。早速ワーカーが様子を見に来ましたね。少し警戒しているようです。10分後ワーカーたちがたくさん出てきて餌を飲み始めました。アリにとって重要な栄養源である、糖と、タンパク質を含んだ餌に、ワーカーたちも大満足です。黄色シリアゲアリ、通称、黄シリは、
アリ界のアイドル、と呼ばれるほど人気が高いアリです。全体が、オレンジがかった黄色で透明感があり、お尻がハート型でとても可愛らしいアリです。黄色尻上げアリの名前の由来は、尻上げ行動に由来します。尻上げ行動は、狩りなどの際に、一番左端のマーカーがやっているような、お尻を上げる行動を指します。尻上げ行動は、同じ尻上げアリの仲間の、ハリブト尻上げアリやテラニシ尻上げアリにも見られます。蜜餌を飲んで、お腹いっぱいになったマーカーは、巣に帰っていき、他のマーカーや蝶を、幼虫などに口移しで餌を分け与えます。他の空腹のマーカーたちは、巣から出てきて、蜜餌を飲みます。こうして、マーカーが入れ替わり立ち替わり、餌は、に出てきて、蜜を飲んでは家族に分け与え、コロニー全体に栄養が行き渡ります。ところで、このミルクを使った蜜餌ですが、黄色尻上げアリの女王飼育の際も使えます。実際、これは黄色尻上げアリの C グループの女王がミルク蜂蜜を飲んでいるシーンです。今回の動画では、デモンストレーションで、ミルクシュガーを黄色尻上げアリの A グループに与えましたが、このミルクを使った蜜餌の効果が特にてきめんだったのが C グループです。C グループは A グループと同様に7匹の女王でスタートさせたコロニーですが、初マーカーが5月21日に誕生し、7月7日現在までにマーカーは200匹を超えています。女王のみの時代にミルク蜂蜜を何度もお腹いっぱいに食べさせたのが、このような大増殖につながったと確信しています。ミルクを使った蜜餌は、アリのエネルギー源になるだけでなく、タンパク質を豊富に含んでおり、繁殖にも有効な餌になります。皆さんは、黄色尻上げアリにどんな餌を与えていますか？また、女王アリだけの時に、餌は与えていますか？もしよかったら、コメント欄で教えてもらえると嬉しいです。実際、このミルクシュガーを使ってみての感想なども大歓迎です。今回の動画、いかがだったでしょうか？黄色尻上げアリの初マーカー誕生から、1ヶ月半ほどで、マーカー200匹に達した秘訣がお分かりいただけましたでしょうか？この動画がいいなと思ったら、ぜひ、いいねやコメントをいただけると嬉しいです。また、チャンネル登録がまだの方は、ぜひ、チャンネル登録もお願いします。本日も動画をご覧いただき、ありがとうございました。ではまた。